皆さんこんにちは、シエルです。今日は YouTube と SNS に来てた質問にお答えしていきたいと思います。まあ、このシエルチャンネルでは初めての質問コーナーです。皆さんいろいろ質問してくれてありがとうございます。それでは早速答えていきたいと思います。一番好きなマジックは何ですか？フォーナイトメアーズロープのマジックです。これは一番最初に私が覚えたマジックであって、今でもずっとやってて、クロスアップでもステージでも演じられるからすごい気に入ってます。多分この先もずっと一番好きかもしれない。日本の都道府県で行ったことがない県はどこですか？秋田、山形、大分、長崎、この4県、この4つの県でねマジックしたいなと思って、去年全国制覇できるかなと思ったらね、去年出張が全然なくてそう行けなかったので、今年こそはこの4つの県ね、何かのタイミングで行きたいと思います。ちなみにほぼ仕事で行ってます。プライベートであんまりね旅行することねそんななくて、日本全国47都道府県あるか、43都道府県は全部仕事で行ってます。旅するマジシャンですから、ファンを見せてください。ファンよくなんか丸がちっちゃいって言われるんだよね。どうやって大きくなるんだろうね。もうちょっとこうかな。ファンたまにできないっていう人いるけど、あれなんですよね、ほんとトランプボロボロだとできない。トランプの滑り次第なところもあると思います。綺麗なトランプだとよりやりやすいんじゃないかな。はい、最近買った高価なものは何ですか？新しい衣装です。これスカートの部分なんですけど、これ動画で伝わるかな、すごい色なの、すごい蛍光の黄色で、でまあこれとトップスが別であって、まあこれスカートの部分、手作りオーダーメイドの衣装です。まあ、これが最近買ったものの中では一番高かったかな、10万円ぐらいかな。うん、はい、しましたけども、はい、まあちょっとこれをね着てマジックするのもすごい楽しみです。最近の衝撃のマジックは何ですか？とあるルービックキューブのマジックです。いくつかねルービックキューブのマジックをやりたいなと思って買ったり教えてもらったりしてたんだけど、なかなかレパートリー入ってこなくて、今回こそはレパートに入れたいなと思っているルービックキューブのマジックに最近出会ったので、まあそちらねちょっとまだ練習してないので、まずは練習から頑張りたいと思います。シエルさんの好きなファッションブランドを教えてください。お友達がやってるブランドでエトレ東京、あとスナイデルも好きで、その理由が私背がすごいちっちゃいので S サイズを求めてるんですけど、そのねスナイデルの S サイズ感が結構ちっちゃめに作られてるから良かったんだけど、最近ちょっとブランドのなんだろうなイメージがちょっと変わってきた感じがしてあんまり買ってないですね。あと最近ネットで買ったのがこのモコアズって言って、私が大好きな桃江里ちゃんの新しく始めたショップのお洋服です。この中にね春服でスカートとトップス入ってるので、そちらはまた動画で紹介したいと思います。すごい可愛いと思う。シールさんはマジックを動画と本どちらで学びましたか？最初は本でした。ラリー・ジェニングスのカードマジック入門っていう本を買ってそれを見て勉強してました。まあ師匠がいたのでね師匠にも教えてもらいつつなんだけど、ただ本ってさリングのさノートじゃなくてさ普通の本ってさ開くじゃん。でマジックやりたくてなんかカードとか持つじゃん、離すとパタンってなるじゃん、あれやりにくいよね。なんかもっとさ なんか物とか置いてなんか練習してた気がした、忘れたけど。最近ハマっている海外ドラマは何ですか？マーベラス・ミセス・メイゼルって言って専業主婦がコメディアンを目指すっていうドラマです。これは Amazon プライムで見れます。まあ女漫才師ですよね、マイク一本で喋り倒す。こう私もマジシャンをソロでやってるとねすごくね共感する部分があって、あとは私女芸人さんをすごく尊敬してるんですよ、ソロで活動している方とかね。やっぱりマイク一本だけでエンタメショーを行えるっていうのがすごい
なぁと、まあ、私の場合やっぱマジックがあるのでね、その現象でお客さん引きつけてっていうところなので、やっぱね何もなくてもね素敵なショーを行えるっていうのはすごいなと思って、はい、なのでこのドラマすごくお気に入りなのと、あと結構話題にもなってるのでエンタメやってない人にもすごいおすすめです。シールさんの生放送でのフラリッシュ練習が見たいです。うん、これね、まあ生放送ちょっとやってみたいなっては思うんだけど、そうまだやったことないんだよね。まあ近々やりましょう。はい、最近嬉しかったことは何ですか？レストランでお花をもらったこと。お花もらえるとすごい嬉しいんです。私女の子は好きだよねお花。うん、一輪のね黄色いバラだったんですけど、それがすごい嬉しかった。あとはインスタで私のね絵を描いてくれた人がいて、それがすごい嬉しかった。これすごい可愛く描いてくれてるよね。嬉しいね似顔絵描いてもらえるの。たださ昔さアメリカ行ってた時に、その人の顔の特徴あるところを、まあ、ある意味なんかコンプレックスの部分をなんか最大限に生かした絵を描く人みたいな人がいて、それでアメリカ行ってた時に描いてもらったんで、そしたらそれがさあまりにも気に入らなくて日本に持って帰ってこなかった、アメリカで捨ててきちゃったことがありました。はい、まあ、そんな思い出もあったんですけれども、お気に入りのトランプは何ですか？最近のお気に入りはこれマディソンゴールドレボルバーだったかな名前。うん、マディソンのトランプ、もともとさマディソンのピンクラウンダーズピンクがすごい好きで、これもマディソンのレボルバーバージョン、でも紙質ちょっと違う気がするね。で何がいいってこのキラキラね、すごいねキラキラしてるんですよ。そうこれもまたねちょっと動画では伝わりにくいんだけど、すっごいキラキラしててね、すごい気に入ってるからこそちょっと仕事では使えない。トランプにしては高いですよね、これ2000円です。シエルさんに弟子入りできますか？まあ、私が弟子賞に弟子入りしてマジック始めたスタイルなので、私にも弟子ができたらねいろいろ教えて一緒に頑張っていきたいなっては思ってはいるんですけどね。前ねその話をねからくり先生としたことがあって、私はね難しいなってその時に思ったんだよね。師匠は30人ぐらい弟子いるんだけど、ただ一緒にねマジシャンとして活動する仲間は募集してるので、一緒にマジックやりたい人はマジシャンシエル公式サイトに問い合わせしてください。はい、一緒にね現場とかは出れると思います。フラリッシュのシビルカットできますか？ちょっとカード変えた台湾製の、前でちょっとやってたんだよね。こうじゃない？できてた今。できてました？見てた今。ちょっと待って。ゼットカットからのこうじゃない？こう。見た今の。何これ？ゼットカットでしょ？からの分けて。こうして、あーできませんね、見せ方が全然わかんない。 Z カットからの、できませんね。ちょっと今後の練習のレパートリーに入れときます。シビルカット、うん。スプリングできるようになりましたか？ね、相変わらずスプリングあんまり上手にできないんだよね。ちょっと枚数減らそう。スプリングは微妙。微妙。なんかね、曲げすぎってすぐ怒られる。はい、ありがとうございました。また質問コーナーやりたいと思います。皆さんいつもコメントありがとうございます。